海遊大、神奈川県座間市出身朝香山部屋、東方朝日賞、千葉県野田市出身友綱部屋。ただいまの曲について説明いたします。行司軍配は、西方力士に上がりましたが、東方力士の体が飛ぶのと、西方力士の体が落ちるのが同時とって取り直しといたします。大頑張れ。寄り切って海遊大の勝ち。
伊予の海、滋賀県大津市出身山響部屋、東方宗像、福岡県宗像市出身藤島部屋。寄り切って伊予の海の勝ち。西方高龍、石川県金沢市出身木瀬部屋、東方朝幸輝、兵庫県高砂市出身高砂部屋。寄り倒して朝幸輝の勝ち。これそれマジ